メガネとコデブ。どうもこんにちは、メガネとコデブのメガネでございます。ですね、梅雨に入って入梅ってなんすか。知らないですけど。知らないよ、お前が言ってんだろ。入梅というわけで、お相手はこの方です。どうもこんにちは、旅行食社会です。なんですか。旅行食社会です。言えてねえか。旅行食社会です。旅行食社会、アーティストの方でしたっけ、はい、知らないんだ。知らないっす。出ましたよが出ないんだから、知らなかったっていう。ちょっと団体名で言ったんだけどダメだった。団体名ですか、今回。旅行食社会。そうだよお前。何者なんですか。何をされてる方ですか。アーティストですよ。何系のですか。全身筋トレで踊る。何系って J-POP でしょ。J-POP ですか。全身筋トレで踊るタイプじゃないですか。メラって曲。いや、なんでそんな下劣な人たちが紹介するの。メラって曲が聞いたことあるでしょ、お前。メラ。メラ。吉川。メラって。いや、もののけじゃないよ。お前カウンターテナーじゃないのよ。これがあれかな、あのメラみたいな、こうちょっと出てこないけど曲が、はい、あのスッキリでなんか高校生がダンスするみたいな企画があって、あ、はい、それのなんかテーマ曲みたいになってたんだよ。そうなんです、ね、今。いや知らない。俺も音楽興味ないけども、あの俺に見つかったらもう終わりみたいなことあるから。ああ、そうです。コデブさんに見つかったら、うん、はい、終わりみたいなことですか。もうだ繰り返してるだけじゃない。オワコン。オワコンってことで。オワコンですか。はい。全然広がなかったな。ちょっと失敗したな、はい。お前が知らないことがあるっていうのがちょっと。そうですね。私の知らない世界ですか。いやいいのよ。その夏休みのあの思い切りテレビの後でいいのよ。ニクラ・イバオさんじゃないのよ、構成作家の。本当にトワイライトゾーン的なやつじゃないいいのよ、何の発展性もない怖い話。いいのよ。いや今日ちょっとね、今収録始めてなんだかんだでちょっとね不手際があって 2,30 分経っちゃったんですけど、スタートは遅刻するわお前。そうです、ね、無駄すぎんだよお前。いわゆるはグダグダだわ。グダグダだわ。もう何も盛り上がんない。なんかちょっと疲れてきてるし、なんかもう疲労感も話して、何も話してないのに何も言えねえですよ。何も言えねえ。北島でないのよ。いいのよそれは。北島舞、北島舞その大沢みきおとの子供じゃないとかいいのよ。もうそれはもうほっといてよ。というわけで、メガネとコデブがですね、ドラマを、テレビドラマを追っかけるコーナー、メガネフリックス、コデブプライムのコーナー、イエイイエイ。もう自分たちで首絞めてるような感じするんだよな、ほんいやー、ま、というわけで、課題が前回、何ですか、毎週なんて無理でしょ、あなた。毎週は無理なんで、2週に1回ぐらいですか。2週に1回ぐらい、こう、ひどい。あれはああだったね、みたいな。前回気になるねみたいな。全然お前連ドラレビューになってない。メガネとコデブ。だからいい、だからもうね、企画倒れなのよ。もういきなりあんなサムネイル作っちゃってるけど。いや本当ですよね。何をしたいんだ。お前が言ったんだよ、いきなりそのドラマを追っかけていきましょうっていう。ドラマをかける少女。だから、ね、コデブ。うん、あ、キネマとコデブは映画のやつはあれはなんか月1回みたいな感じだったんで、はい、いやそうなんです、ね、あのよかったんで、そのなんていうんですか、メガネとコデブのポッドキャストでキネマとコデブやってる時も、うん、はい、メガネとコデブ第何回キネマとコデブみたいな書いてあったんですよ、うん、そうそうそう、別にコデブンプライム第1回とか言う必要なかったんですよね。そうなんだよなんか細分化しすぎて、もうそうそうそう、まずそれがまず失敗なんだよ。失敗ですね、僕たちの失敗。そんな森田同士じゃないんだよ。
シャープ1とか細かくしちゃうと大変なことそうです。もういろんないろんなもうなんか家系ラーメンの文系みたいなそうそうそう何々系の何々みたいになっちゃってるんです。そうだよお前、何々屋ばっかりで何々屋になっちゃってるんで、それをなんか解消しないといけないですよね今。しかもその前のさあのリハビリ終わった第一回がさメガデブインザハウスっていうのを作って、はい、勝手に作っていやいやタイトル考えようとか言ってたじゃん。いやそれ一回で終わっちゃってるし、だから新企画やろうメガデブインザハウスの第二回でいいんだよ、あのその決めるやつは。これはじゃあメガデブインザハウスにしますか。これメガデブインザハウスっていう名前がどうか。メガデブインザハウスってなんだお前、あのロバート・ロドリゲスの映画じゃないんだからさ、なんかラスト単語なんとかみたいな。そうそう、なんかあのクエンティン・タランティーノがなんか出てるような、なんかなんか B 級ホラーみたいになっちゃってるんだよ、ね、インザハウスってまあ確かにあの回インザハウスって言ってたんだよな、なんか犬あのお預けみたいなことで。そうですね。いやちょっとね凝らなくていいの、なんか気合い入ってんなと思ったな。いや負けてらんないじゃないですか。いや何だから変えなくていいんだよ。リハビリトークリハビリ取るだけでよかったんだよ。そうなんです。逆に今までのやつも全部結局メガネとコデブなんで、今もそうそうシャープ180なんて振り直しましょう番号振るんだじゃあお前ポッドキャストは170回で終わってるからね、ぴったり。 そこから引き続きその、あのなんていうんですか本店の場所はなくなったけれどもタレを残しつつ、はい、あの新しいねあのそうそうそう、タワーマンの1階で始めましょう。タワーマンの1階のーーなんでタワーマンの1階なんだよお前。タワーマンの1階のスーパーマーケットみたいな、スポーツセンターじゃないんだろ。もともと八百屋から始まったけどみたいな。いやそんなとこ借りれないよ俺らは本当に。テナントお前。というわけでメガネタコデブのメガネでございます。だから先ほど挨拶したまた取り直してんだこの野郎。お相手はこの方です。コデブです。はい、コデブさん来ました。ということで、もういいのよ、企画とかもなしで、まずドラゴン桜について喋るか。そうですね。じゃあコデブさん、タイトル、あのコーナーといいますか、今日の企画のタイトルをお願いします。だ企画って振っちゃうとダメなんだけど、まあ一応ね、このトークタイトルみたいなのね、テーマのタイトル。はい、なんだっけメガネ、これね俺ね略したんだよな、メガフリ&ちゃんと覚えろ、メガフリ&コデブン、えコデプリ、コデプリプラだ、コデプラ、キンプリじゃない、メガフリ&コデプラっていうのと、あいいじゃないですか、メガフリ&まあ正式名称でちょっと言ってみてください。わかりました、メガネフリックスアンドコデブプライ来ましたとりあえずねドラマーについて語ろうってことで、そうですね、はい、コーナーということでやってます、うん、というわけで課題作品がですね、前回の放送で、はいはい、日曜劇場ドラゴン桜をこう2人で見て、はいはい、アーダコーダ語ろうということで話になりましたけれども、そうだね、はい、もう ゆるキャン2なくしてるなお前の記憶からお前。ゆるキャン2はですね、プライムビデオの方でとりあえず配信されてたんですよ、2がもう早速。そうだよ、そうだよ。なんか、いやいやなので、TVer でもやってて、1からしかも1話から見れたんで、あ、そう。はい、ちょっと1からを今追っかけてます。でも、ゆるキャン2の1話見たんですけど、なんか、あれ、続きなんですか、うん、前回のっていうか。なんか、急に電話してません。あ、1話見てないですか。一応見てない。マジですか。お前そんなとこから追っかけてるのか、すごい。やっぱ最初から追っかけ、アニメも見ようかなと思ってます。いや俺はもう今まあ僕ドラ25っていう枠でね、はい、テレ東のやってる。25と24ってなんか2個あるんですよね。あ、24だ。ごめん。0時からだから。僕ドラじゃねえじゃんっていう前突っ込んで、ね。
な。そうです、ね。キンドラじゃねえかっていう話な。キング&プリンスみたいなことですね。いや、キング&プリンスはドラゴン桜関係してるから、あの高橋くん出てるから。いや、いい男です。まあ、いいとこ、まあ、ごちゃごちゃになっちゃうけど、まずゆるキャン2は置いといてね、ちょっとドラゴン桜話しましょうか。はい、ゆるキャン2は次回ということでね。次回なんだ。まだ続くんだこの話。次週じゃないよ、まあ、誰に聞いてんだよそれ。だからちょっと気が向いた時にドラゴン桜をまた話すって感じ。ゆるキャン2とね、話せばいいのに。トークリハビリとかでパチンコの話してたらな、パチンコのツイッターとかでフォローされましたね。パチンコ店長みたいな聞いてくれてるのかな。嬉しいな。なんかそんなこと言ったら俺小でなんか競馬関係の人もなんか、そうですね、競馬絶対勝利の赤とか。そうそうそう、まあ、宣伝目的だけど、あとはまあポッドキャスト仲間って言っていいのかな、仲間のような、ね、まあ、同業者がフォローしてくれてね、うんうん、お互いにフォローしていいことだよね、はい、うん、というわけで、まあ、そんな相手のことをどうこうね言う立場じゃないから、もう言う立場じゃないですよ。でドラゴン桜が話題じゃん、やっぱ視聴率的にも、はいはい、日曜劇場ね、まあ、ということで今何話までやってるんでしたっけ。4話まででしたっけ。3話。この間そうだね、この間日曜日が4話だね。そうですよね、うん、そうです。で次5月23日放送が第5話ということで、まずドラゴン桜の説明なんですけれども、いいですかね。はい、はい、またウィキペディアから。そうですね、ヤフーテレビから今見てますね。ヤフーテレビ春ドラマ特集から、はい、2005年に放送されたドラゴン桜の15年後を描く続編と。はいはいはい、18年から連載中の、三谷先生によるドラゴン桜2を原作に、はい、今の時代ならではのドラマオリジナルの物語が展開されると。主人公で元暴走族の弁護士桜木健二役は前回に引き続き阿部寛が務め、桜木はかつて受け持った東大クラスの教え子、うん、水野役の長澤まさみも出演。弁護士となった水野が桜木と共に新時代の高校生に立ち向かっていく。また桜木に学校再建を依頼する辰巳学園の教頭を及川光博、理事長を江口のり子は演じるほか、前作で注目を集めた東大クラス東大専科の生徒役として、うん、高橋、これ海人でいいんですかね、海人くんだね、はい、南沙羅、平手ゆりならフレッシュな顔ぶれが揃うということで、うん、まあ、こういう話なんですけれども、小出さんは1話から見てますか。はいはい、1話だから見てますね私は。でも一応頑張ってメガネも1話から 見たんですけど、うん、いろんな違法ツールを使っていや普通に合法ツールでも、あ、追っかけられないわ、もう TVer は。でもまあ普通に再放送やってましたね、土曜日とかに。あ、そうかそうか、うん、それ撮ってたんでよかったんですけど、うん、撮ってた。いや、なんかこれなんか脚本があれなんですよね、放送作家の大倉さんなんですよね。あ、そうなんだ。はい、あのカタカナで大倉、大倉って東京ゼロさんとか、うん、ああいうバナナマンとかああいうのの、うん、ね。でもやっぱなんかあれですよね、見た感じこう3話まで、あ、4話か、4話まで見ましたけど、うん、めちゃくちゃなんか下町ロケットっていうか半沢っぽい構図ですね。そうなんだよね。そていうか出てる人もほぼほぼ一緒じゃないですか。まあまあまあ、そうなんだよね。なんか江口のり子さんって半沢出てませんでした。半沢出てたかんだな。半沢の、あ、2に出てたか。あの大臣だ、国交大臣か。大臣みたいな、なんか女性大臣みたいな。うん、あれ及川光博さんもああいうポジションで半沢出てたので、うん、なんかほぼほぼ半沢みたいなね。まあそうだね。で、理事長のなんかお付きの人がいるじゃん、男の。はい、はい、なんかオカマちゃんみたいな人ですか。オカマちゃん、まあちょっとゲイ役なのかな。うん、あの人も半沢でなんかこう IT 企業のところになんかこうなんか引っ掛ける手先になってたやつ、下っ端のやつ役だったから出てた。あ、半沢。じゃあほぼほぼ半沢と下町ロケットというか。そう、だからなんか、まあ、そういうとこ被るところがあるよね。あとはまあ演出っていうの、なんか見せ方っていうのもなんか似てるよね。はい、なんかドアップ、はい、
カメラ目線みたいな、ああいうの多いじゃないですか。そうで第1話と第2話はその半沢の演出の福沢さんがやってたんで、はい、演出をして3話4話はちょっと変わってるけど、動画変わってるけど、はいはい、大体同じで、なんか、ね、なんか桜木節みたいな感じで最後その半沢が倍返しするみたいな感じで、結局その1話内でどんでん返しやるみたいな、そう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 、なんかあれも似てますよね、パターンね。うん、でもなんかそのなんていうんですか、半沢の時だとこういけすかないあの若手 IT をぶっ潰せみたいな感じだった、うん、あの分かんないですけど、うん、でも今回なんかそのもっと若い高校生とか、うん、ああいう悪いやつをなんかギャフンと言わせたいみたいな、視聴者はおじさんなのかみたいな、おじさんおばさんがその若いものに抱いてる恐怖感みたいな、スカットジャパンみたいな感じになってるのかなみたいな、なんだろうな、なんか悪って感じじゃないもんね、半沢みたいに、なんか、うん、なんでしょうね、うん、なんかスカッとしたいっていうだけだよね、なんかなんかこう逆転したいみたいな、なんかジジイがコンビニの若手バイトに理不尽に怒るみたいな、そういう窮地になんか迫られて最後逆転するみたいなパターン、うん、なんでしょうね。今のところ三肉です。まさみちゃんは可愛いですね。三肉。可愛いよ。三肉です。三肉ですか？今のところ三肉。第4話まで見て。マックスが5肉。そうです。マックスが5肉で、あの、コデブっていうことで、肉、お肉大好きってことで、はいはい、肉で評価して三肉。まあ、可もなく、不可もなく。不可もなく。でもその小出部さん、日曜劇場自体追っかけてるんですか、その毎回というか毎シーズン。いや全然全然追っかけてないよでもこれってその前のドラゴン桜見たことないんですけど、うん、うんうん、前のドラゴン桜も日曜劇場だったんですか、また違うんですか。全然違うよ。な、水曜とかそんな、木曜とかそんな感じだったんですか。うん、日曜じゃなかった多分、多分。あと、テイスト、演出が全然違うから。TBS といえば金曜みたいな感じあるじゃないですか、ドラマといえば。うんうん。いつの間にか日曜になってますよね。まあ、それ、こんな、なんかあったよね。日曜がいい枠になってるって感じだよね。なんか。うん、だから全然、前回15年前と全然テイストが違うのよ、だから。あの、なんか、うん、あの、長澤まさみさん、長澤まさみちゃんとか出てるじゃないですか。うん、前の作品気持ち悪いな、うん、あのなんかもう一人なんか長澤まさみと電話してるなんかこうなんか起業家みたいな人いるじゃないですか、若い人。はいはいはい。あれも前に出てたんですか。出てない。あれは出てないですか。出てないよ、だって15年前だからいないよ、あれは。だって長澤まさみの水野って役が多分あれ何浪かした、一浪とかしたのかな、東大に入って弁護士になってから付き合ってる人だ、付き合ってるっていうかそういう知り合った人だもんだった、知り合った人なんですね。なんかてっきりなんかそういう卒業生の一人なのかなと思って、うん、最後とかも出てたじゃん。そうそうそう、だから全然違うのよテイストが本当に。でもなんか結局わかんないですけど、なんかなんていう裏で走ってるストーリーみたいなのもあるじゃないですか。はい、あ一本繋がってるやつね。ずっと桜木先生に復讐するやつらのみたいな。はいはい。なんか首にこう自分で傷つけた傷が残ってるなんか元生教え子みたいなね。はいはい。事件をきっかけにみたいななんか。うんうん。あれも進みつつ、そう学校の権力争いみたいななんかそういうのも進みつつみたいな。そうだね。東大に向かってみたいなことでね、まだあとまだ教え子4人じゃん東大生、はいはい、で約束は5人みたいなこと で言ってますよね。2人いるじゃん、またあのほらちょっとこう、ちょっと足らない感じの、うん、レインマンみたいな感じの、はいはい、あのそのは、ね、お姉ちゃんじゃないけどお姉ちゃんなのか、かなんか幼馴染みたいな、なんか、はい、文系トップらしいんだあの女の子はね。うん、文系トップらしいなって言ってましたよね。文系トップらしい。いいのよ、ものまね。して理系トップがこの間の藤井ってやつね、いけすかねえやつ、はい、あのなんか、あれですよね、難関コースみたいな、ああいうのに入ってて、この間テスト対決みたいなやつ。
そうそう、第3話はね、うん、あれも結局全員大集合みたいな、全員大集合、東大合格7名みたいになるんですかね、もしかして。いやいや、前回も全員受かってないのよ、最後と。そうなんですか。うんうん、なんと。だから ただ約束が5人になってるから、まあその辺はあんまり関係ないんじゃない。もちろん裏側のストーリーの方がなんか あるよね。でもなんかその半沢とか下町ロケットみたいに、うん、その桜木先生にその復讐に対してのこうギャフンと言わせる能力ってあるんですか。いや、だからなんか考えて、ほら第4話でその闇金の調査をしたなんかやり手の女弁護士みたいな、なんかもともとパートナーだったみたいな、なんかその弁護士パートナーだったみたいな、うん、女、はい、あれにまたほら首に傷のあるあいつが接触してたじゃん、うん、ということはなんかあの辺もこう絡んで桜木包囲網みたいな、そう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 、だからなんか窮地になるんだろうな、だからどういうこうなるんだろうな、裏切りになるのか、どういう風に攻めるのかね。そうだな。だ妨害せ、いやいや、松山千春じゃないから。そういうことだな。そういうことだな。あ、長い夜は。じゃないのよ。いいのよ。だまあそれは、だから、要は見やすいって俺もツイッターでちょっと書いてるんだけど、なんか見やすいんだよね、はい、テンポがよくて。確かにそうですね。で結局、なんかその、絶対、その、胸くそ悪く終わらないっていう安心感があって、そうそうそう、まあ、見れちゃうっていうのはあるかもしれないですね。そうそうそう。なんか第4話の闇金のなんか話も、まあ、最初からじゃあ手伝えって話なんだけど、はいはい、なんか、そういう。ボロを出す闇金だったから、桜木先生が助けてくれますもんね。そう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 。で瀬戸くんが、瀬戸くんという高橋海人くんが演じる瀬戸くんがこう復活したっていうのが第4話のいいところみたいなところでしょ、うん、なんか平手さんすごい痩せたなって思うんですけど、もっと平手さんはなんか顔をしっかり出してるっていう感じがするんだよ、俺のイメージは。でもなんかこう表情というかね、なんか、うん、なんていうんですか、もっと笑ってほしいなって思いますね。まあまあまあ、なかなか笑う役じゃないかな。駿河太郎さんとかね、お父さん役とかね、なんか、お父さんね、ストーリーもどうなるのかなみたいな、ありますね。そうそう、まだ、一部、二人だけに、そうだよね、店長、うん、子供店長の元、子供店長のあの子と、子供店長ですよね。はい、女の子だけの親二人に、教えもう公開したけど、まだ駿河太郎と、もう一人、奥さん誰だっけかな、あれ。なんか有名な人だよね。そこも揉めそうだしね。はい。ちょっと聞いて。瀬戸君はお姉ちゃんはもう知ってるから、いいよね。なんか、女の子もう一人いるじゃないですか。はいはい。かわいいですね。あれはなんか、元なんとか坂とかなのかな、よくわかんないけど、あれじゃないですか、なんか楽器系じゃないですか。楽器系だよね、うん、いや、ただ髪長いっていう、かわいいな、ちょっと気持ち悪いな、お前かわいいよなーって。誰なんだよ、お前。松山千春出てくんだよ。でもあれもなんかね、まあわかんないよ、これあれもなんかあるんですよね、こういう連ドラってさ、個人にこうこの人の回みたいなのをやるじゃん、はい、なんか時間稼ぎ、人が出てくるとね、一人スポット当てた回みたいな、はい、そうそうそう、ただ一応そういう意味では平手さんの役も一応やったんで、第2話かな、バドミントン、うん、はいはい、あれもね、なんかあれもすごかったね、別の生徒があれも結構そのなんか、うん、なんていうんですか、昔のドラマみたいな感じのストーリー、あれ1時間でやるみたいな。確かにそうなんだよ、急ぐんだよな、展開が。もう2時間ドラマの刑事コロンボンのわけにはいかないよね。もうすぐいろいろ起こるから、本当に犯行までの、うん、心理戦とかさ、犯行をゆっくり見せるわけにはいかないしさ、もういきなりもうあれでしたもんね、いきなり裏切り、いきなりもう解明みたいな。ただバドミントンのペアはなんかこう距離感感じたから、まあそれうまかったな、あれは
伏線回収みたいな。ヤフコ、ヤフコメだったかな、なんかわかんないですけど、うん、なんかあんな動きじゃバドミントンがうまいとは見えませんみたいな書いてる人がいて、うわクソだお前、ヤフコメ見ちゃダメだよお前、一番見ちゃダメだよお前ヤフコメは。なんかそういうレビューを見ましたね。あんな動きでバドミントンのなんかあのオリンピック候補なんて、あの笑わせないでくださいみたいな、全然動けてないバイ陣内キミコって書いてあったでしょそれ。いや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 、そんかあのなんかみかんのなんか頭に塗る化粧のやつやってないですよ何言ってんだよ、それ分かんねえよ全然出てこねえし、なんかみかんとって夫婦で出てこない。あ、分かる分かるあれみかん、まあ、かなんか髪の毛にいいってやつね、はい、そうやってます。いやなんか そこまでバトーなんか下手には見えなかった。いやなんかまあなんか見せ方というかね、なんか、うん、なんかこう思いっきり極端にズームしてたからさ、打つ瞬間とかをさ、うん、あれはなんかそういうあれなんじゃないですか、その躍動感というかコロナ対策なんじゃないですか、うん、だから別になんかおかしいなとは思わなかったし、意外と万引きとかもさらっと終わっちゃいましたしね、やっぱ1時間で詰め込んだそう詰め込んだね、あれ火事、はい、だってボヤもあったからね、ボヤもありましたボヤもあったな、ボヤもあったし裏切りもあったし、うん、そのパあのそうそうそう、なんていうダブルスのペアの子もまあ可愛かったですけどそうそう、コーチがね、コーチが組んでなんかこうコーチのなんかそのセクハラみたいなのもありそうそうそう、あの権力争いってなんか推薦争いみたいなのもありみたいな、そうそうそう、いじめありみたいなね、そして駿河太郎のね、あの親がもうクソって プレッシャーねまたクソだし、あれも本当にあれだけでちょっと一つのなんか野島真嗣作品みたいなできそうな気もしますけど、いや重苦しくすればね、そうですよね、あれを1時間でさらっと終わらせちゃうわけですから、いきなりもう私決めたみたいな、そうそうそう私決めたみたいな感じで終わらせちゃう、プラスあのヤンキー高校生2人が急に仲間になってるっていう、そうあれ第1話からいきなり今になってね急にね、うん、そうそうそう、でなんか最新作だ勉強しだしたりとか勉強しだした、ただ東大専科は無理だからみたいな、はい、いや逆にあれあそこまで行くとすればあいつらが東大に受かってもいいですよね最後いやいやおかしいだよそれあれだってネットではモブキャラって言われてんだよ、だってあそうなんですか、うん、最初あれモブキャラがなく最初そのな東大専科にあの二人が入った時にあそいつらがあれなんだって思っちゃいましたもん、うん、あの全然事前情報を見てなかったんでテレビガイドとか、いやでもしばらく5分ぐらいドラマ続いた後オープニングが流れるんじゃん、その時あの7人の生徒にいないじゃんあのツルパギいないじゃん2人とも、ツルパギいなかったですね、まあ、いないでしょう、だからやっぱ今後注目はほらあのね2人残ってあれが入るわけですよ、あのなんかちょっとそのおね虫好き少年と、うん、なんかちょっとそうそうそう、たまにね怪我ありましたけど、なんか虐待なのかちょっと DV っぽいね、あれの子は実はゆるキャン2に出てんだよ、あそうなんですか、そうなんだよ、あんなその虫好き少年と DV っていうかその虐待女性ってもう野島真嗣作品じゃないですかいいのよ野島真嗣作品はだからあれだよ、もうあとその辺はもう原作とは大きくもう変えてるから、はい、原作そんな話じゃないらしいよ、そうなんですか、原作は、うん、原作だからいいわドラゴン桜のなんかその続編をベースにはしてるけど、はいはい、全然もうそんな話じゃないらしいよ、あんな話じゃ最近の話にしてるってことで、うん、そうそう、だから要は阿部寛使いたいっていうだけなんじゃないアルトバイエルですか、いやだから言わないでしょそれアルトバイエルでもあの前の日曜劇場とかだったら、はい、半沢直樹とかあの下町ロケットとかだとなんか、はい、ああいうドラマとかってなんかツイッターとかあの YouTube とかなんかその番、うん、なんか出しちゃいけない権利でお金がかかるのか分かんないですけどなんか変な名前とかになるじゃないですか、なんかオリジナルのどういうこと、なんか Google じゃなくてなんかニューグルみたいな、はいはい、スタディサプリのことか、そうちゃんとなんかスタディサプリとか言ったりとか、うん、YouTube と Twitter をやれば、あれは原作でスタディサプリやってんだって、あそうなんですか、紹介してんだって、うん、あれでスタディサプリみんなやっちゃったんじゃないですか、あれなんかいいのかな、リクルートウハウハなのかなとか思っちゃう、ちょっと
なんか金の匂いがするね。急になんかこれは CM ですって右下に出るのかなと思っちゃってる。普通に出てきたね。それためてスタディサプリだって急に言ってる。ですよね。でもなんか平手さんがね、検索してるやつはなんかオリジナルの検索サイトでしたけど、そう YouTube でやったとか言ってそこは Google に金払えなかったのかなみたいな。確かにあれ YouTube、Twitter ってでも言ってなかった。 Twitter と YouTube、 Twitter と YouTube をやれみたいな言ってましたよね。言ってたよね、はい、ここはいいのか。ただ検索エンジンはダメなんだ、うん。最終的にハンザーとかでこう帝国重工とか出てきたみたいな感じで、そのドラゴン桜にもスパイラルとか出てくるんじゃない。あるんじゃない。ハンザーで出てきた IT 企業とか出てくるんじゃない。なんとか銀行、アマゾンみたいなやつ出てくるんじゃない。そうそうそう、出てあったじゃん。小野江松也さんがねやってた。そうそうそう、それそれ、はい、出てくるかもね。かもしれないですよ。だお前の評価はどうなの、メガネで。いや、メガネで初めて見ました、ドラゴン桜っていうのをまじまじと。そりゃそうだろ、お前前にやってねえんだ。さっきも言ったけど、いや改めてね、初めて見て、うん、4話まで見ましたけど、うん、面白いですね、うん。面白いよねあれ。やっぱそのなんていうんですか、その映画と違ってその不安になりたくないじゃないですけど、うん、なんていうんですかね、なんか安心してとりあえず終わって1時間終わってほしいみたいな気持ちもあって、はいはい、なんかサクッと見れちゃうっていうのもあるかもしれない、うん。これがま、ねなんとかとわこと何人の夫とかみたいな、ああいういやいや、なかなかね、業界視聴率が良さそうな、そうですね、うん、あれみたいな次週が気になるみたいなこととか一切ないじゃないですか、うん、ない、1話完結だもんね基本的にこの回で終わっても、うん、もう俺は OK みたいな、うん。まああと最後最終回だけ見ればいいかぐらい、見ればいいみたいな、そういう気持ちさせるのでは、うん、テレビエンターテインメントとしてはすごいいいのかなっていうのは思ったんですよ、ね。なので2メガネです。低いな、でもそれまあ4話までだからね、うん、そうですね。これからどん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 上がって、その包囲網の陰謀がどうなるかにもよりますよね。裏のね、はい、ストーリーのやつで、ガッキーっぽい女の子がどんだけ可愛いかっていうポイントにもなりますし、そこはあんまりあれなんだ、重要じゃないんだ、そのなんかメガネってことはまだ全然何とも思ってなかったんですけど、毎回4話回を重ねるごとに気になっちゃうんですよね、あの女の子の。あ、そうとか。俺はね、瀬戸屋のあのお姉ちゃんも気になるね。なんかね、もうあのまま、うん、渡る世間に出ていいようなね。いやいや、そんな素朴じゃないけど、まあまあまあ、なんか、そういえば鬼越トマホークね、金ちゃんが出てましたね。あ、出てたね。鳥立てってか、ね、三四郎が出てましたね、ガソリンスタンド。三四郎出て、はい、そういうのどんどん入れてるから、ああいうのは。やっぱあれですか、コンビニのやつもね、三四郎の相田さんでしたよね。ああ、そうかそうか、そうだね。そういうのはどんどん入ってくるよな。なんか日曜日、こういうなんか、ありますもんね、ピックアップじゃないですけど、うん、大抜擢みたいな。そうそうそう。ハンザーとかもそうだもんね。伝統芸能から持ってきたりとか、そういう、下町ロケットもね、はい、今田さんとか出たりする。俳優外から持ってくみたいな、そういう手法あり。それはあるよ。本当に、うん。またこれから小島さんとか出てくるかもしれないし。全何話なんですか、ちなみにこれ、全。いや。何話なんだこれ。次回が。いや、11話ぐらいまで行くんじゃないの、わかんないけど。終われますか。だいたいスタートが遅かったじゃん、これ。まあ、確かにね。ザクだ、うん。江口のり子さんもいいですよね。いい味出してますよね。まあいいよね。でも大体ああいう役になっちゃうのってちょっと大変ですよ。まあそうだよね。なんか。なんかもっと笑ってほしいですよね、江口のり子さんには。でも半沢の時も最後笑ったから、まあ確かに最後出直した時虐げられてみたいななりましたもんね。うん、だからまあ他どうですか、他どうでしたって何か、その小出部さんから見て他気になったシーンというか、そのなんか加藤清志郎くんのなんか兄弟の話とかもまだストーリー的に、うん、そうだ、あれはありそうだよね。うん、あと第5話はなんかまた予告見たけどさ、うん、なんかまた VS 藤井らしいんだよね。ああ、うん。その藤井君、エリートというか。藤井君とまた再決対決らしいんだよ。
ただ今度瀬戸くん一番今成績が悪い瀬戸くんが入っちゃうからさ、はいはい、前回3人の平均点が超えればよかったんだけど、この瀬戸くん入っちゃうからどうなのかなとか、はいはい、あとほら俺ツイッターに書いたさ数学講師、はいはい、1000人みたいなね、うん、1000人、あの人15年前も出てんだよ、あの先生なのよ。もしかしたら他の先生とかも出たんですか、その、あ、他の先生もいんのよ。ほら、1係捜査一課長の、はい、2番手みたいな人いるじゃん。金田昭夫さんっていうんだけど。はいはいはい。はい、あの人が英語の先生で出てたの、15年前。あとあれだな、コント赤信号じゃなくて、小宮さんじゃなくて、ヒップアップの、ヒップアップのメガネかけてる、はい、小林進さんですか。小林進さんもう今は亡くなっちゃいましたもんね、うん、小林進さんが理科の講師で、うん、このなんかね、過去のその生徒だったり先生がもしかして出てくるのであれば、その前のファンも楽しめるんだ。そうそう、だから今回なんかちょっと思わせぶりだったじゃん、仙人が出てくるとか足元映したりさ、はいはい、なんかあいつが来たみたいな、はい、あいつが来たっていうのをちょっと匂わせてる、なんかこう前のファンからのそういう前のファン向けのなんか演出だったわけ、あれは、うん、例えば今このホームページでドラゴン桜、日曜劇場ドラゴン桜の、うん、奉還図みたいなの見てるんですけど、人物、はいはい、あるね、なんか理事長みたいなのも半沢出てませんでした。理事長ってなんだっけ、江口のり子さんのお父さん役というか前の校長みたいな、その会長みたいな、え、なんか写真前出てたのかな、なんかちょっとシーンで見てないな、俺シーンで見てないですか、うん、ちょっと相関図見てみるか、まあまあいいです、前の半沢のなんか飛行機航空会社のやつで出てたような気がするんですけど、うん、ここちょっと見てみるか、そこで出してるってことは出てくるのかな、もうなくなってないよね、いや1話かなんかで出てきましたよね、なんか出てきたんだ、はい、江口のり子さんの方針とは真逆みたいな、あ、前の理事長みたいな、あ、親子でこの人か、はいはい、はいはい、これあれだよ、半沢の、うん、なんか社長みたいな感じで、そうそう、航空会社の方の社長、はいはいはい、うん、だからそれもあってなんか第1話半沢かみたいな思ったんですよね、この間見てて。確かにちょっと金八っぽいんだよね、少し金八にも出てる、確かに金八っぽいかもしれない、半沢っていう、あ、そうか、先生方も全然知らない人ばっかりだな、結構、うん、マイナーな俳優、水溜まれっぽい体のね、ケンさんで、ね、そうだね、結構確かに多分舞台出身で決めがちみたいなところもあるからな、確かにそういうサプライズ配役みたいな今のところないですよね、駿河太郎さんぐらいですか、いや、サプライズじゃねえじゃん。あ、馬淵エリカ、馬淵エリカさん、そう、奥さんがね、これ、そうです昔、はい、白線流しっていう坂井劇で出た時の、なんかこの、確かに今、小出さんが言った、その金八っぽいっていうのも分かるかもしれないです、社会問題的なやつとか、うん、家族のストーリーとか、逆に金八のストーリー、没ストーリーをブラッシュアップして持ってきた、これ。いや学校だからそういう近しいように見えるけどさ、まあ、確かにそうですね、学園ドラマっぽいけどね、まあまあ、でもこれ前の高校も龍っていう名前が入ってて、今回も龍っていうのが入ってて、それがドラゴンなんと桜ってことなんですか、まあそういうことなんだろうな、そうだな、そう、まあ、というわけで次回の、第5話第6話とね、引き続きメガネとかデブが追っかけてまあちょこっと話します、ちょこっと話す、気になったらね、気になったら、なんか衝撃の展開とかあるかもしれないな、また。そうですよね、まさか藤井がみたいなね、まさか途中で長澤まさみが死ぬとかね、長澤、そう思いました、長澤まさみちゃんって朝日の CM 出てるじゃないですか、ビエルとか、ね、カルピスとか、ね、で阿部寛さんって綾鷹の CM かなんか出てるんですよ、うん、とか綾鷹鬼レモンの、だからコカコーラ、鬼レモン、あれコカコーラ系か、あやたかもコカコーラなんで、で長澤まさみちゃんは、朝日でも、はそのドラゴン桜の CM のスポンサーはサントリー、いや、まあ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 、
でもなんか第1話かなんかの CM は朝日の CM 結構いっぱい流れてた。なんかいろいろあるんですかね。なんかその辺はいいんじゃないの。なんかわかんないけど。なんかあの朝日も広いからなんか。まあ確かにそうですよね。でこのそうなんでね。だっけ先ほど言ったその DV 疑惑のあるこの女の子ね、はい、志田沙羅っていう人なんだけど、はい、ゆるキャン2に出てるんです。ゆるキャン2の何役ですか。ゆるキャン2で何タイプですか。そのパワータイプですか、スピードタイプですか、魔法タイプ。いやお前ゆるキャン2見てるんでしょ。そんな なんか勇者ヨシヒコじゃないでしょ。なんか僧侶とかいないでしょ。である意味ね、ただゆるキャン2ってある意味俺はでもフィクションっていうかなんかSF かなっていうところもあるよね。確かになんかいいよねっていう感じですか。ちょっと現実味がない感じがちょっとあるのよ俺の中で。はいはい。何も起きなかったのよそのリアルみたいな感じですか、その本当のリアルっていうか。ちょっとこれ今話しちゃダメなんだよな。いやいいですよ、まあ、小デブさんのそのゆるキャン2の見どころというか、うん、あったら一緒に言いましょうこれ。いやそうだね、まあうまいことやってくれよ編集は。知らない、まあ分けるんだろうけど。はいはい。ゆるキャン2もちょっと見てみたのよね。で俺はただそのもう前回が7話なのよ先週の。そうでした、あのプライムビデオで同時配信というかしてるやつを見ると、うん、もう7話みたいな。そうなんです、から見る早めに始まってたので、そうすると俺もう追っかけられなかったから、はいはい、その前の6話から見てて、追っかけ侍じゃないよお前、なんだよそこ追っかけ侍。で6話で見て、6話だけ見たのよ、はい、って思って、これ何も起きねえなと。逆にドラゴン桜が起きすぎてるから、そういう比較で、はいはい、何これ3人の女の子が日常的に山中湖キャンプ行って、なんか途中でスーパー寄ってきりたんぽ鍋だウフフみたいな。でキャンプしたら、はい、なんか夜寒くなっちゃって、はい、ピンチみたいな、バイキングそれで終わ、それで終わるみたいな。何も起きないのよ、何も起きないっていうか、まあ、それがいいんですよ、そのそう、それがいいんだよね、だがそれがいいみたいな、刑事みたいなこと言いますお前いいのパチンコのその疑似恋は疑似恋はいいのよ本当に。カンカンとか言う。いやキセル予告じゃないのよ、いいのよ別に。カンカンでお前いいのよ。うるさいなお前。だから何も起きないから、俺ちょっとアニメ版のあの、はい、ゆるキャンの第2シーズンの1話を見てみたのよ。本家ゆるキャンっていうか本やアニメのね、はい、そしたらテイストが全く同じだったの。あ、じゃあ忠実なの。本当にゆるなんですね。そうなんだよ、全体的にゆるなんだよドラマが。じゃあその本当のファンというかゆるのファンからすれば、うん、その当たり前というかそのそうドラマ版もなんかこう人気があるっていうのはなんかうなずけるったわ、はい、それはそのやっぱり猫が好きみたいなことですか、そのゆるさで言うと。ああ、いやもっとあの若いから年代があの眼鏡かけたモタイマサコみたいなの出てくるけど、まあ、女の子いるけど。いやでも眼鏡かけたモタイマサコみたいな最近のドラマ出てきてもみんな可愛いじゃないですか。マジモタイが出てこないですよ、まあ、マジモタイ。いやだから大垣っていう役の眼鏡の子は大垣って言うんだけど、高校ですで、ただ大垣高校じゃないな田辺桃子ちゃんっていうあの俳優女優さんなんだけど、はい、普段メガネかけてないからなんかおーと思った。ちょっとドキッとするような、ちょっとあのメガネキャラなんか今日のことみかと思っちゃったけどね、まあ普通に見た時にショムニでおなじみのショムニでおなじみのそういう感じがイメージが湧いて、だから後でその主人公の島凛っていうね福原遥、はい、ね、あれもなんか普段のドラマで出てる福原あのほら6時もしつわで出てくるようなもしつわに出てる、はいはいはい、ああいうキャラじゃもちろんなくて、なんかあんななんかおっとりした感じのキャラなんだけど、あれまさにそうなんで、うん、アニメの通りなんだよね。ちょっと自分も1話とかの何話か見ましたけど、何話っていうかしっかり見てないですけど、う
うん、なんかその時間の流れがあの飯食ってない時の子供のグルメみたいな感じですよね時間の流れ。そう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 、飯食ってない時、飯食ってる時はもううるさいからねナレーションとか飯食ってない時のあのビーベベベみたいなベベベって流れてるような時のね、あの本当に何も起きないっていう、ちょっとじゃあそれはそれでそのなんて言うんですか、半沢じゃない、何でしたっけ、ドラゴン桜と違ってもう全然違う、両極端だよね、その星野のカーブみたいな感じですか、オリックスのもう緩急がすごいストレートが140キロ台に見えるみたいな星野の、元オリックスの、元オリックスの星野のその後で、でなんでこんな流行ってるのか、なんか分析記事とかも見てみたんだけど、はい、なんかよくわかんないけど、でもこれはおっさんじゃわかんないですよ、その良さというか、そうよくわかんないんだけど、あのあれって山梨が舞台なのな、で設定は 16歳なんだよ、あのみんな、でも演じてるの21歳の女優なんで、16歳がキャンプしたら危なくないですか。そうなんだよ、それソロキャン、ソロキャンってそうソロキャンもテーマにしてるから、未成年でキャンプできんのかみたいな話じゃん。未成年でキャンプって危ないですよね。危ねえよお前あのバイキング西村みたいなやついるから。なんでロケット団みたいになってるんですか2人で漫才だから、だから実際親の許可とかが、保護者の許可がないとあの、はい、ダメ、許して、あ逆に言うとあればあのできるとこもあるんだって。でも基本的に隠れて酒飲まれたら困るじゃん、あの責任問題になるじゃん。だからそこが責任の所在を保護者とかそういうのにこうちゃんと保証してくれるんであればみたいなことで許してるらしいんだけど、まあ、そういうのもあったらとその大人っていうか高校生じゃないみたいな設定になってるんですか。いやいやいや、あれでも高校生だもん。あ、ドラマも高校生なんですか。ドラマも高校生だもん。ただ演じてるのは二十歳超えてる人だけどね。はいはい、まあそれはだってドラゴン桜だって加藤清志郎君が言うたんだまあだからなんかそうなんだよね。だからそういう高校生のキャンプって実際流行ってるわけじゃないじゃん多分許されてないんだから。いやわかんないですよ、もしかしたら。いやいや、だからそんなブームじゃないんだよ。だからなんか非現実的な世界な。確かに、なんていうんですか、うん、大人がキャンプハマってて若い子やってたらいいなみたいな願望みたいなことなんですけどね。どうだから何なんだろうねあれは。だから結構なんか椅子とか紹介されていくらみたいに出てくるんだよメーカー名とか、はい、だからそういう紹介もギャルが買ってる。ギャルがギャルがもう普通に使ってんの。ギャルの私物ってことですか。ギャルの私物、それはちょっとなんかお年玉で買ったのかなだからバイトしてんのよ。あ、バイトしてるんですか。バイトしまくってんのあの人たち。いや、なんかそのあれなんじゃないですか、その漫画原作だから、うん、その、うん、バンド系のあのバンド系のあれなのかもしれないですね。そのバンド系のなんか漫画とかあるじゃないですか、ああいうバンド系のね、ガールズバンド系、ああいうのの、そのキャンプ版みたいな。いやバンドはいそうじゃん。だってバンギャルはいそうですよね。バンドリってなんだっけ、あってるよねそういう漫画みたいな。漫画みたいな。あと K4 みたいな。K4 みたいなね。でもあれも部活じゃん。部活。いや、ゆるキャンも部活な、あれキャンワンダーフォーゲル部の話じゃないですか。違う、お前。あの中の3人はあの野外活動サークルみたいなの作ってるんだけど、はい、今回キャンプ行った3人ね。サバゲー女子みたいなことですか。いや、サバゲー女子って言ったらこれ未成年だからさ、未成年でサバゲーハマってる人いないでしょ多分だから俺非現実的な SF 映画だと思う。映画じゃない、 FF ドラマだと思ってる。じゃあそのコデブさんというかドラマ張本さんからするとこれは非現実的です。非現実的なところが魅力なんだと思ってる、うん、でありがちな、こういう女子高生のありがちな色恋が全く出てこない。はいはい、全員男の子も出てくるんですか。そしたらなんか分かんない。出てこない。男も一切出てこない。オール女で、オール女なの。女みたいな。ジローラモじゃないのよ。いやちょっとモノマネやりますね、それから。全然。
誰が言った本当に面白いもの。え、何それ。あのテレ東でなんか、ガチランキングみたいな。本当に、あ、ガチランキングですね。うん。来週かな。ちょっと楽しみですね。楽しみだって、それはどうだっていう。だから色恋がないから、お前らのなんか尺度で言う、あの童貞集っていうのが、はい、こういう女性のドラマにあるのか知らないけど、だから全くそういう色恋の変なのがないのよ。だからそこも魅力なんだと思うんだ俺は、はい、確かにドラマっていうと絶対チューさせようみたいな、そのあれですもん、そうそうそう、そのなんかあのロボットの映画でしょうがなくキスシーン入れたみたいなありますもんね。あのパシフィックリムか。あとアベマのなんかさ、リアリティショーみたいな、はい、あ、リアリティショーなんかあんじゃん、高校生のなんか恋愛リアリティの、そうそう、恋愛や無理やりさせるってやつ、無理やりさせこさん、無理やりさせこさん、演技の中でキスしてプライベートでどうなるか、あ、そうです、話した方がいい、そういうなんかもう今日恋を始めてみましたみたいな、そういう、もうそうそう、もうなんか威嚇さいやつ企画威嚇さドラマと俺は読んでるんだけど、そういう、だそういうのが全くないくて、しかも高校生同士の会話が全然なんか俺の想像してる高校生じゃないんだよね。なんかそのなんかあれですか、ゾウさんのポットみたいな感じなんですか会話それはシュールな感じかな例えるとなんかウエスとかっていうのは当然あるし、なんかなよなよしてないっていうのかな、なんか、うん、なんとかし、そう、きりたんぽな、いいね、なんとかし、みたいな、はい。インドアだと結局オタっぽくなっちゃうけど、逆に可愛い女の子が出るし、キャンプだし、外だし、元気みたいな、確かに見れるのかもしれない。うん、あれが、メンズ、オタ、サバイバル男、はいはい、野外活動、ミリ飯みたいなやつだったら絶対受けてない絶対飯ドラマみたいなのと受けないよ多分ね、はい、でもただグルメも出てくてそれもなんか魅力らしいよたまに。なんか最近だってダイソーとかでキャンプグッズが売っててコスパ最強でゆるキャンするにはいいよみたいな、ソロキャンにはこれがおすすめみたいなのあるんで、意外とキャンプ飯みたいなの流行ってるんですよね。だからソロキャンもさ、なんかあれもっと成人の大人な女性じゃん、なんかソロキャンやってる人って、はい、そうですよね。だからそれがなんかね、こう未成年の子供でやらせるっていうのなんかこれ映画にもなるらしいぜ。ゆるキャンですか、まあ、ゆるキャン、ゆるキャン2ってやってるぐらいなんでね。そうそうそう、だからなんなのでまだ魅力は分かんないけど、なんか、はい、つい最近の第7話を見たけど、その俺が言ってたあの先生が出てきたんだ、大人の先生って言うとあれですか、唯一大人な女性が出てきて、国村なんとかさんだっけ、国村純じゃないよお前なん同じツッコミさせんじゃないよ土村ね、俺この間こうって言っちゃったんだけどね、カホさんでした、はい、カホと読む、芳香剤の方と書いてカホとお呼びする、そうです、はい、その人がさ、めっちゃ酒飲む人でさ、はい、役の中でそういうシーンもあった。女の先生だいたい漫画に出てくるとき飲んべえみたいな、そういう、そうあるよね、なんかスレッカラシみたいな、なんかそういうなんかキャラ崩壊してるやつが多い、誰のせいですか、高橋の誰だか知らない、一見学校だとおしとやかなんだけどみたいなね、うん、そうですよ、なんかそういうキャラあります、ね、あるね、そういったないんだ、コナンもそうだよね、あ、そうですよ、元なんか FBI みたいなねそうだ、今もそうでしょ、あれ FBI でしょただ先生やってるでしょ、英語の先生、でもなんかそういうのありますよね、なんか清楚だけどめちゃくちゃ家に帰るとおっさんになって、あと家が汚い、そういう、でも確かに昨今のドラマってその漫画原作と多いっていうのもなんか取っかかりやすいのか、なんか、はいはい、キャラできてるから、ね、キャラができてるからその、うん、見やすいっていうのもあるのかもしれないですね、入りやすい、見る方も、はい、だってキャッチーってことですか、演じる方も楽でしょ、だって、はい、キャラのその雰囲気でいけばいいみたいな、うん、そうそう、確かにその小説原作よりかはとっつきやすいのかもしれないですね、そうだよね、だからその元ドリームファイブのさ、はいはい、大原さんも出てるし、はい、うん、
いや彼女もの役もね、なでしこっていう役なので、なんかそれも一説に言うと主人公らしいんだけどね。それのベジータみたいなことですか？いやベジータがどうかしら、なんでドラゴンボール Z になってるのかよくわかんないけど。ただなんかこう使う、なんか仲いいわけでもなんかな、べったりな仲じゃないのも面白いんだよね、その主人公の。カバしてるじゃないですけど、なんかその、うん、そういうこと。そうなのよ。メガネとコデブみたいな。いやいやいや、眼鏡とコデブはお前仲いいだろお前。オードリーみたいな漫才だって。なんか前あの前世紀っていうか最後嬉しいとか言って泣いちゃう時もありましたね。それなんだよ。お前と一緒に漫才やってらんないとえーとか言うんじゃなくて、春日が泣いちゃう。あ、お二人でわはははって笑う、はははっていう時に若林さんだけ笑ってて、春日が嬉しいとか言って泣いちゃうみたいな。知らないよそのパターン。パターンありました。まあだからゆるキャンはね、まあこれ王道ではないのであれなんですけど、まあ俺はちょっと何肉ですか。あ、そうだね、今のところは、まあ見たのは3話ぐらいだと思うんですけど、まあ、そうなんだよな、だから全部見てないので大変おこがましい、本当に根っからのファンの方には申し訳ないんだけど、やっぱこれも3肉だな。3肉やっぱ平気で、まだなんていうのかな、ここに俺は入っていいのかみたいな感じになっちゃってるんだよね、まだちょっと怖いから、その新世代のドラマの流れにというか。そうそう、だって40過ぎの男がさ、これを見て楽しいねみたいな言ってるの気持ち悪いでしょ。だって確かにそうですよね、例えば40過ぎのその当時ですよ、平成元年ぐらいですよ、うんが40ぐらいで、うん、そのやっぱり猫が好きとか楽しめたんですかね、そのと。あれはだってお前あれは普遍的なテイストが違う、テイストが違うでしょお前。ああ出てる人もうだいぶ大人の人でしょ、あれ出てるのも。もたいもたいは言うなよ。だから室井茂さんもだってだいぶ結構ベテランな時でしょあれ。確かにそうです。さんもだから大人な、なんか大人の向けなんだよなあれは。だって確かにそう、やっぱり猫が好きではないと思うんだよね。ないんですか。現代のやっぱり猫が好きではない、ユーキャンは。そうなんです、ね、うん、令和のやっぱり猫が好きことメガネとこで。いやいや、そんなお前なシュールな何も起きねえみたいなやつじゃないじゃん。お前もうメガネとかっていうあの映画じゃないんだから。お前最後あの呼び鈴が鳴って暗転で終わるみたいな。お客さん来たみたいな。いいのよ別にそれは本当に、うん、テイストは全部あの監督全部ああいう感じなんだよ本当に。というわけで、じゃあ、ドラマコーナー、ドラマを追っかけるコーナーなんですけれども、うん、まあ、ドラゴン桜をメインに、まあ、ちょっと俺がまた気になることあったらゆるキャン強いな、はい、ちょっと喋ろうかなと。どうもメガネとコデブのメガネでございます。 YouTube とポッドキャストにて、配信しております。コデブです、ぜひ聞いてくださいね。せーの、メガネとコデブ。おーい、コデブ。